いて台風の情報です。大型で非常に強力な台風8号は現在日本の南西沖にあり、勢力を発達させながら時速40キロの速さで北北東へ進んでいます。土砂災害や低地の浸水、河川の増水に十分注意してください。本当にやめるのか？ああ、もう決めたんだ。好きなことから逃げたら後悔するぞ。助けてくれ、あの子を助けたいんだ。もう逃げないよ。西条、力を貸してくれ。